レントでモデルのゆきぽよこと木村ゆきさんが土星論を言い放って話題みたいだよ。ゆきぽよは26日発売の月刊誌ウィル7月特大号に登場し、安倍首相可愛くていいよと題するゆきぽよのインタビューを掲載。内容はというと、芸能人の政治的発言に眉を潜める向きが多いのは周知の通りだが、ゆきぽよはどこ吹く風とばかりに自身のツイッターで縦文字の雑誌に出てるよ、見てねと積極的にアピール。インタビューでは、批判と言いたい放題は違う、安倍首相に何でも反対って人はほんの一握りで、ただ声が大きいだけなどと安倍首相を批判し続ける人たちに苦言を呈しているようなんだよね。さすがゆきぽよって感じだよね。でもゆきぽよのこのインタビュー内容こそがまさに真実なんだよね。安倍首相に何でも反対って人はほんの一握りで、ただ声が大きいだけ。本それなんだよ。ただ声が大きいだけなんだよ。でも問題なのが、その声が大きい人の声をマスコミと野党が利用し、政権叩きを行っている現状があることなんだよね。その声をどうにかしないと、今後日本はますますひどい状況になっていくと思う。しかしゆきぽよはすごいよね。この前も安倍総理に可愛いと言っただけで、おぱよらに袋叩きに遭ってたみたいだけど、ゆきぽよはそんな声には負けてないみたいだね。多分ゆきぽよは、批判をしてきてる人はほんの一握りだということが分かってるからこそ、そこまで気にしていないのだと思う。でも、一つ気になるのが、芸能界やテレビ業界、マスコミ関係者には、安倍側がものすごく紛れ込んでると思うんだよね。そんな中で、ゆきぽよに対する風当たりが強くならないかを、どうしても心配しちゃうよね。この前の武田恒康氏が、ゴゴスマを降板させられたでしょ？ゆきぽよがそんなことになったら大変だから、そういうことがもしも起きてしまった時は、みんなで抗議の声を上げるしかないよ。正しいことを言ってるゆきぽよをちゃんと守ってあげなくちゃいけないからね。とにかくゆきぽよは、おぱよの誹謗中傷にあったら、ちゃんと事務所を通して、しっかりとした対処をしてください。そしてこれからも、そんな人たちの声に負けずに頑張ってください。ゆるパンダも多くの日本国民も、ゆきぽよを応援しています。